霧ヶ峰気持ちいいの作り方。消し忘れ大豆腐。ちょっとの外出のつもりがつい出かけたままつけっぱなしなんてことありませんか？そんな時に霧ヶ峰の消し忘れ大豆腐。人がいなくなってすぐ戻らない時は約3分後に自動で風を弱めて消費電力を抑えます。戻ってきたら元通りに。ついお出かけが長くなった時だって約3時間経ったらエアコンの運転を自動でストップします。つい消し忘れても霧ヶ峰にお任せね。便利でしょ？